早い棒で最終日です。トーナメントコース、トーナメント日が上は翔太選手現在2オーバーですので、今日は1アンダーで回る必要があります。さあ8番パズリちょっと引っ掛け気味ですが、オンです。真ん中中段にオンしました。ここは右から1段2段3段と3段グリーン左に行くことに高くなっています。今日のピンポジは一番右の低いところです。したがってスミレ選手のボールは中段ですので、かなりアンジュレーションのあるパットになります。ちょっと押し出してしまいました。振り遅れかミスショットです。お、筋いってる。距離は、おお、ナイスショー。笹原選手ミスショットで約25ヤードのアプローチです。ふわっと高い球を上げないとボールが止まりません。ボール持ってきてます。よいしょ。かなり厳しいところにカップがあります。これはスミレ選手のボールは絶対に止まらないような気がします。斜面の途中にカップが切ってあります。これはどんなパットを打ってもボールが止まりません。さあからのナイスタッチでした。笹原選手スライス、ボール1個ぐらいは曲がりそうです。曲がりを読めなかった。かなり曲がりました。ナイスパー、ナイス2パット、ほとんど OK パットですが、下り、ナイスバーディー。翔太選手今日は1アンダートータル1オーバーと QT 挑戦権範囲内戻ってきました。ナイスショー、素晴らしい。ちょっと左に行ってスタイミーになったか。ナイスショー。ナイスショー、素晴らしい。翔太選手現在トータル1オーバー、できればここで貯金を作っておきたいパー5です。ちょっと左に引っ掛け気味の球が出てしまいましたが、問題はないでしょう。小田選手かなり距離が出ています。スタイミーかと思われましたが、距離が出ていたためフェアウェイ真ん中まで来ました。ナイスショットでした。よいしょ。9番ホールパー5第3打目、笹原選手残り95ヤードです。さあ3つ目のバーディ
取れるようにベタピンにつけられるが、筋ってます。おお、ナイスショー、入りそうだったじゃん。消化選手、貯金ができるか。残り87ヤード3打目。おお、ナイスショー。さあ、スミレ選手、残り50ヤード、9番ホールパー5、第3打目、ベタピンバーディーになるか。ちょっと大きいか。さあ、全員3オン。翔吾選手、約5メートル、下りのフックラインです。このホールはかなり目が強く、少なくともカップ1個はフックすると思います。さあ、貯金ができるか。ちょっと読み切れなかった。スミレ選手、フックライン読み切れるか。ナイスバーディー。スパ OK、 バーディーパットです。ナイスバーディー。1番ホールパー4、ティーショットです。スミレ選手、前半1アンダー。ナイスショー。ナイスショー。フェアウェイ左。うん、よいしょ。お、当たりそう。笹原選手、前半今日はオンオーバー、3バーディーでした。後半はどんなゴルフになるか。セカンドショット150ヤード。ピンに向かってまっすぐ飛んでいます。よいしょ。オーバーしてない？乗っかってる？いい感じです。いい感じ。9番セカンド、右ラフです。ん？真ん中、グリーン真ん中オンです。これはピンの左に向かって、ちょっと大きいか。翔華選手は約10ヤード、外からのパットになります。スミレ選手、ユミ選手、双方ともナイスオン。ユミ選手はサーブ位置以内、スミレ選手はサーブ位置バーディーパットです。ちょっと大きいか。ちょっと大きいか。1メートル20センチオーバーです。ナイスパー。ナイスバーディー。4つ目。さあ、翔華選手、大事なパーセービングパットです。ワンオーバー、踏みとどまれるか。残念、ボギーとなってしまいました。11番パー5、ミードックです。前方のユーカリとバンカーの間がナイスショットとエリアです。バンカー方面、バンカーか。
界に入りました。ナイスショー、ナイスフェイド。3人ともドライバーを持っていません。おお、ギリギリのところのナイスショー。うん、かなり顎が高い、難易度の高いバンカーショットでした。真ん中からナイスショー。若干左足下がりになっています。ライ角度を確かめてクラブを変えました。フェアウェイ右で、もナイスショットです。ナイスショット。難しいバンカーからのショットでしたが、残り190ヤード、まだパーオンのチャンスはあります。グリーンに向かって飛んでいってます。ちょっとショートしました。若干ショートです。31番パー5、第3打目86ヤード、バーディー圏内つけることができるか。ん？ピンに向かってまっすぐ飛んでいます。よいしょー。ショーカー選手85ヤード、それか。これピンに向かってまっすぐ飛んでます。ナイスショー。ちょっと読めていなかった。惜しいバーディーパットを逃しました。ナイスパー。12番パー4、大ドッグです。ナイスショー、ど真ん中。フェアウェイ右ラフでしょうか。よいしょ、ど真ん中。12番パー4、第2打地点、ピンは左奥に切られてます。ピンの左、よいしょ、フレンドリーバウンドです。あ、ちょっとオーバーしてますね。ちょっと大きかったようです。勝負選手160ヤード、すじってる。おお、ナイスショー。これも約155ヤード、非常にアウバ高いので気になりますが、顎に当たりながらも、グリーン手前まで行きました。スペース選手約30ヤードのアプローチ。あー、止まってしまいました。笹原恵美選手、外からのアプローチショットでも抜く派です。ちょっと短い下りに見えたのでしょう。今の最後のボールの動きは翔子選手にとって参考になったと思います。和田すみれ選手、ボリンのスライス、このホールも目が強いので
目がこちらから見て右から左に流れてますのでかなりスライスします。カップ1個半、惜しい、ちょっと読み切れませんでした。さあ塩川選手バーディーパットに向かっております。トータル1オーバーに戻せるか、下りのフックラインでカップ1個半ぐらいは上がると思います。読み切れない、そんなに曲がるとは思わなかった。ナイスパー。笹原選手下りのフックラインアウトサイドライトという感じでしょうか。惜しい、これも思ったより曲がったということでしょう。目の強いホールでした。よいしょ。右ラフまで行っちゃったかな。さあ難関ホール13番、距離が長い、今日は408ヤード。よいしょ、よいしょ。難関13番パー4、408ヤード。女子にとっては距離が長く大変難しいホールです。残り193ヤード。左ラフ、これちょっと引っ掛け気味で、ユミ選手と同じような場所に行ってますが、グリーン、左奥に乗ったようです。さあ残り155ヤードぐらいでしょうか。ピンの左に向かってショットか、ナイスショット。13番のグリーンにやってきました。難関13番です。塩川選手およびスミレ選手はズオン、ユミ選手これから20ヤードのアプローチに入ります。ナイスアプローチ。今のアプローチの球筋は塩川選手のパットの参考になったと思います。かなり距離のあるパットですので、なんとか2パットでパーにしたいところです。1m20 オーバーです。これは大事なスウェーディングパットになります。スミレ選手は約 2m50cm、 バーディーパットです。ナイスバーディー。さあ塩川選手セーブできるか。ナイスパー、ナイスパー。ありがとうございます。